こんにちは、黒田和義です。ジャズボーカリスト深尾太鼓さんです。よろしくお願いします。はい、深尾太鼓さんからの、リクエストというか、このクライミアリバーの意味分かってない人多いよねということで。クライミアリバーって英語なんなんて私も昔思ってて、クライミアリバーってなんやろって感じだったり、皆さんもそう思うかなと思う。そうね、これを作曲したアーサー・ハミルトンが作った言葉らしいのね。それは別にクライミー・ア・リバーとかいう言葉がイディオムであったわけではなくて、この時代のコンポーザーの人ってほんま想像力が豊かで、いろいろ言葉もどんどん作ってたし、それとかクライミー・ア・リバーがこの人が作ったらしいんだけど、川ができるほどなくのに、その私のために思って投げみたいな、なんかリベンジっぽい曲なのこれ結局。だけれども、決してそれで本当に痛い思いをさせるというよりは、でもこう私の方に結局来てほしいみたいな、そうニュアンスが含まれる感じ。私は辛い思いしたんだから、あなたも辛い思いして困ってしまえばいいわ母みたいな、というよりは、辛い思いを私もしてて、あなたに振られて、で私は泣いて、でも今更戻ってきて来られても困ると言いつつもちょっと困らないみたいな。じゃあ、この発音も多分ここ R と R が入ってるから、そうね、これね、私も昔にニューヨークのボーカルの、ね、先生に習ってた時とかにも、日本人の生徒さんでクライミア・リバーを持ってくる人は多いんやけど、みんなね困るのよねって言ってて、クライミア・リバーって歌うから、ねって言ってはって、そうクライも大変やし、リバーね、リバーも難しい、 R も難しければ、ちゃんとリバー V もちゃんと言いたいし、ER をきれいに落としたいのはまた別の話で、まあね、そんなところで「クライミアリバー」って言ってしまうと、もう何の歌を歌ってるのかわからんく。ああ、なるほど。だってこれやっぱり日本じゃどうしても R が L になってしまう。リーバー、あとついでに言うと、またこれもまた上級者編にはなるんやけど、リーバーじゃないんだよね。愛ってさ、いいじゃないんだよね。こうやってね、えに近いのがあって、それをリーバーって言った時点で、ああ、なまってるってなるから、何を言ってんのかわからない、急にはわからなくなるのよ、実は。なるほど。だからこうやってリーバーであって、リーバーでは決してない、決してないねんやんか。その辺がね、それは難しいかもしれない。そしても、まあ、R は一部すごい大事なポイントである。このタイトルのここを発音するだけでも随分かかりそうみたいな感じ。そうなのね、実はね。ジュリー・ロンドンの旦那さんの映画？あ、そう、そのジュリー・ロンドンのその時の当時の旦那さんが映画作るの。その映画はピート・キングス・ブルースっていうのがあって、ジャズミュージシャンとか出てくる話だけど、それにエラ・フィッツジェラルドが一部神を出演をするの、出演って言えてないけど、でエラ・フィッツジェラルドに歌ってもらう曲を書いてほしいって、その映画監督の嫁さんだったジュリー・ロンドンが高校の時のクラスメートのアーサー・ハミルトンにお願いして書いてもらったのが「クライミア・リバー」でらしいの。でもその書いてできてきた曲があんま気に入らなくて、しかもこの曲の中にサビのところでさ「プレビアン」っていう曲言葉が出てくんね。ね、そう「プレビアン」「トミー・ラブ・ウォーズ・トゥ・プレビアン」「プレビアン」っていう言葉がちょっとね
黒人の女の人が言うような言葉ではないっていう雰囲気で、ちょっと上から目線でこうちょっと白人が上から目線で言ってる的な雰囲気があるので、うん、あのこれエラには向かないやろっていう判断になって、うん、結局映画から落とされたと。映画から落とされた、うん、そう、映画から落とされたんだけど、その後でジュリー・ロンドンが私歌うわこれみたいな、でレコーディングするに至ったら大ヒットになったと。大ヒットになったってことね。レコーディングしたのは55年。あ、55年すぐ近いよね、まあ、でも2年ぐらいかかってるか、うんうんうん、なんだって、うん、でも、まあ、その結局その55年にレコーディングされて大ヒットされした曲を使った映画っていうのは翌年の56年に、うんうん、The Girl Can't Help It、うんうんうん、The Girl Can't Help It っていうなんかロックコメディみたいなやつが使われてて、それもジュリー・ロンドンのレコーディングそのままを使ってる。あ、なるほど、うんうん、なんかそういうシーンが出てくるんだけどさ、あのそういうなんかいろいろそのハリウッドとかなんか映画とかジャズとかなんかいろいろまつわる話がある曲。あれ、そうね、なんかウィキペディアではここが気に食わんって言ったら僕は変えたくないって言って落とされたって。そう、あのね、そう、英語のウィキペディア読んでたらね、こうあのプレビアンっていう言葉がすごい、あの黒人シンガーであるエラに合わないからって映画監督が言ったので、でそれをアーサー・ハミルトンがじゃあもう僕はここ変えるの嫌だからっていうふうに兼ねて落とされたっていうふうにウィキペディアでは書いてたんだけど、うん、まあ、さっきなんかあのジュリー・ロンドン、ザ・ジュリー・ロンドンストーリーみたいなドキュメンタリーを YouTube で見てたら、うん、アーサー・ハミルトン自体がインタビューに答えてて、うん、その時はアーサー・ハミルトンは僕はこれ曲書いてでプレビアンっていう言葉がダメだって言われたから僕その部分を何個か書き直して持っていったのに、でもそれ全部ダメって言われて結局落とされたんだとか言ってて、まあまあなんかそっちの方が正しそうな。本人が言ってることってすごいあのチェックするの大事やなと思った瞬間、うん、あのね、私ウィキペディア大信頼しているから、でもそこは気をつけんとあかんなと思った瞬間やった。ウィキペディアってね、あの一般の人が書き換えられるんよ、あれ。ああ、うんうん、うん、だからいろんな人の情報が混ざってるから嘘もいっぱいあるみたいな感じだよね。だからウィキペディアって信憑性自体は多分 60% 70% ぐらいやつ。そんなに低いの？私 8割9割信用してんねんけど、下手したら 95% ぐらい信用してたんやけど。まあまあ、でもイメージ的には俺も8割9割信じてるけど、一応ウィキペディアで調べて必ずまたさらに違うソースで裏を取ってみたいな。そう、裏を取ってというふうにはするけど、でじゃあさ、じゃあ本に出版されてるやつが多分なんか日本の歴史とかもそうやけど、本に出版されてるかこっちが信憑性高いと思って話してても、あのひっくり返されることって歴史はいっぱいあるし、本人も忘れてるねんって、そんな多分、まあね、そうや、うん、確かにね、お互い自分守るような言い分をいろいろ作るから。確かにね、ほんまやな。まあ別にそんなどっちが正しいって俺はあんまり気にしてないというか。じゃあ、歌詞始めていきましょうか。Now you say you're lonely. ですね。ね、now 今みたいな、うん。今までどうやったんか知らんけど、でも今寂しいっていうわけ。ほんでもって、You cry the whole night through、うん。一晩中泣く、俺泣いてんねん。で、今更言うわけ。だからこれは、うん、Now you say you're lonely.で、Now you say you cried the whole night through ってことね。この Now you say が2つの言葉を言ってる、ね。そうそう、You lonely, you are lonely, then you cried the whole night through. これ、そう。今もう落ち込んではんねんか。あなたの方が。Well, you can cry me a river. Well, まあじゃあもうそうなら川ができるほど泣いたらいいんじゃない？うん。Cry me a river.You can cry me a river. The you can cry me a river. あ、もうあのどうぞ泣いてくださいって感じかな。うん、cry me a river. 2回目の cry me a river はなんかこう、まあ、はいはい泣けよみたいな感じ。で、なんでかっていうと、I cried a river over you、うん。だからここは過去形で cried が大事やねんけど、あの私はあなたのことを思って
川ができるぐらい泣いたわ。この I cried a river っていうのも普通の言い方ではない。ない。ないのね。うん、この歌ができる前に世の中の人がそういう言い方をしてたっていう感じではない。なんかアーサー・ペリトンが作って、はい、うん、The Cry Me a River の続きで I cried a river over you、うんうんうん、I cried for you とかあるけど、うん、cried a river、うん、川できる、川作っちゃったよ私、うん、またね、もうなんかひどい思いさせられてみたいな。なるほど、そういうのないのね。そうだから、その悲しみは振られて、まあ、っていうか辛い思いして泣いた、でお別れになって、今更あなたが帰ってきて寂しいのって言われたってそんなん知りません、うん、知りませんってことね。で一応 A メロのとこはそうや、そう2番というか2回目の A メロね。そう Now you say you're sorry、まあ、今更っていう感じ、ね、今更今と、うん、私が泣いてる時に言ってくれたらよかったのに、うんうんうん、でも今ごめんねっていうわけと、うんうん、For being so untrue、 こう true っていうのは誠実にってか、あなたのことを一途に愛するみたいな感じで、 untrue って言ったらこうあの不誠実でこう浮気してて、なんか一人のことだけは愛するのの逆、 You are sorry for being so untrue が一つのセンテンスっていうか、あの I'm sorry for being so untrue って僕が言って、あなたの方が言ってる。うんうんうん。過去書きで I am sorry for being so untrue って言ってるわけよ。うんうんうん。ごめんね、もう誠実じゃなくてごめんねって。あ、そういうこと。で今言うの？言うとあなたは言うと。うんうん。Well、あそうと。ほんじゃ、You can cry me a river。あのじゃ あの泣いたらいいんじゃない、川できるぐらい Cry me a river、 あ泣いとけば I cried a river over you、 だって私あなたのこと思って川ができるぐらい泣いたもん。だいぶ攻撃的な、まあ、そうね。でこれをまたあのジュリー・ロンドンがこうハスキーでこうあー歌うとなんかあの攻撃的ではないんだよね。なんかあの辛いも私はしたのよねみたいな、うん、ね、なんかあのほったらかしにしている感じには響かないんだよね、あの人が言ってたのね。あ、突き放してる感じじゃなくて、その今そんな泣いても、うん、私はもっと辛いもしたよっていうぐらいのを、辛いよって言いながら、あの美人にそうやって歌われてるってこと、なんかどっちかっつうとそう言いながらももう一回受けても入れてもらえそうな雰囲気は泣きにしまらせる。そういう歌い方だから、そこはすごい上手いってことね。そうだね、そうだね、はい、で展開部が You drove me Nearly drove me Out of my head。 Drove me っていうのは Drive、 ドライブの過去形、ドライブの過去形、 Drove me、 こうさあのドライブっていう言葉が結構英語的で、うん、理解難しいとこあんねんけど、 drive me crazy とかよく言うんやけどさ、こうドライブってこの運転するのドライブというよりはこうなんか僕 drive me crazy ってなんか僕なんかもう頭おかしくなりそうなんだけど、その何かがそうさせる感じ、うんうんうん、なんかあれやな、この運転するっていうか操作してそう持ってくる、あ確かにそうイメージ的にはね、うんうん、drive meドライブアウトっていうのでなんか押し出される感じし、ドライブミーアウトオフマイヘッド、なんか頭でよく考えられなくなってる感じで、ニアリーっていうのはあのほとんどそうなりそうだったみたいな、ほとんど頭おかしくなりそうだった、おかしくなったわとは言ってないけど、あなたのせいで私は本当頭おかしくなりそうだった。その間、While you never shed a tear、 あなたが涙一つ流さなかった間に、うん、私はもうほんま気が狂いそうになってたのよ。なるほど。まあここは意訳になってるけど、あなた一つ流さなかったけどっていうか、その英語的に言うとその流さなかった、 間私は頭おかしくなりそうだったってことね。そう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 。
全然私のことはかわいそうだなとは思ってくれなかったでしょ、あなたその時。だから私も今思ってないのよみたいな。 Remember? この最初の Remember は覚えてるって感じだな、うん、で次は I remember、うん、私覚えてるよ、うんうん、All that you said、 あなたが言ったこと全部。あで何を言ったかって言ったら told me、 これはあの you told me の you が抜けているっていうか、まあ落としてあるんだけど、 all that you said でもすでに言ってるからね、主語が you なのは明らかやから、うん、you は抜けてる。そう、 love was too plebeian っていう風に彼が あなた言ったでしょ、うん、そのついでに次の行も told me you were through with me、 そう言ったでしょ、もう通り越したってことか。I'm through、 まあ、終わった、もうそう通り抜けてしまって終わったって感じ、終わったって感じね、うん、まあ、with 使うね、 through with、 そうだね、 I'm through with you、 で Love was too plebeian、 plebeian ってもうこの曲以外にし一回も聞いたことがないけれども、うん、日常会話でも出てこなければ他の歌詞でも私は見たことがないけど、ひょっとしたらあるのかもしれないけど、なんかその調べるとなんかね、昔のローマ帝国とかの時代に偉い人、皇帝とかなんか貴族とかの偉い人じゃない一般市民、普通の人たちのことをプレビアンと呼ぶみたいな。あ、まあ、一般ピープルね。そう、一般ピープル、凡人、うんうんうん、普通。これってだから、まあ、Love was too plebeian、これめ愛なんてもうめっちゃ普通でもう平凡で凡人すぎて僕には必要な、うんみたいなことをあなた言ったでしょ。これ今俺は恋愛なんてすごく、まあ、もっと面白いことあんねんみたいな。っていうことは、まあ、through with me っていうことは一時は恋愛関係にあったんだね。あったってことね。ほんでこんなん言われたから私は川を作って泣いたわけよ。プレビアンはそのプレビアンの最後のところがme と次のエンドで、で、韻を踏んでるってことなんやな。だから結構すごいよくできてる曲なんやよね。そこをもう一回振り返ろうか。そのこの時代の本当にコンポーザーのすごいところやけど、もう新しく韻の踏み方とか一生懸命考えてるわけよ。プレビアンっていう言葉を使いたかったんやろうね。なるほどね。だから大沢ハミルトンがこの言葉を見つけてきたかは知らないけれども、うん、プレビアンみたいでなんかすごいいい言葉かと思ったら普通に不平凡っていうなんか普通なっていう感じだったね。プレビアンを使いたくて、うん、のイエーンとあの韻を踏ませるために With me and っていう次の円を踏ませて、うん、Now に行ったっていう、こうあの、うんうん、クライミア・リバーのこの有名な構造の話やねんけど、ね、あ有名なね、やっぱり、うん、有名というか私の中で有名、絶対シーンが、まあ、そう、いやいや、でもこれなかなかないと思うね、こういうのね。そう、なかなかない、あの、うん、今時のヒップホップの人とかさ、R&B の人とかこういう韻のかけ方とか結構やるけど、なるね、うん、ね、でもこうそういうのの先駆けみたいなところはある、うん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 、で他のコンポーザーの人も面白いなこれとか思ってそういう傾向を真似したりとかあったと思うよ。あったと思うね。で Now you say you love me、 なあほんでもって今更愛してるっていうわけ、うん、遅すぎん、うん、ってことやな。 Well just to prove you do、 まあ、うん、それじゃあそれ証明するためにプルーブが証明やね。 Just to prove to youYou do. Just to prove you do.、ね、この do っていうのは love me ってことよ。なので just to prove you love me。あ、じゃあ証明するぐらい愛してみてよってこと。いや、ね、just to prove that you love me。ああ。っていうことで、あなたが私を愛しているということを証明するために。で次の行で Come on and cry me a river。 Come on っていうのはまあさあみたいなさあやってごらんみたいな。 Cry me a river、まあ、川作るほど泣いたらいいんじゃない。 I cried a river over you。 この歌自体はさ、まあ、許してあげるわっていう風なニュアンスは一切ない割には、うん、やっぱりその英語のこの歌詞の解釈とか見てても、まあ、歌の全体の雰囲気からしても
あのそういう風に言ってるけれども、結局彼女はこそ泣いてくれたら許してあげる気満々みたいなところはちょっとあるんだよね。まあ歌い方にもよるって感じかな。だからジュリーロンドはもうまさにそういう風にちょっと、うん、あの泣いたら許したるわっていう雰囲気がちょっとある。なんていうか、そのなんていうか、そういうセダクティブっていうんだけどさ、なんかそういうあの言ってる間にはこっちから誘ってる的な、カムヘッドみたいな感じの曲であるという理解はこう一般的になってるってこと。そう許さへんでじゃなくて、もう許したくないけど、まあ泣いてくれたらちょっと、まあなんかそういうニュアンスも残るのがこの曲の妙みたいなところやな。この歌詞だけ見たらそういうところは、まあ、あまりないけれど、だけどこの曲の楽曲自体はそういうニュアンスが残ってるのがいいよねっていう感じ。そうだね、そういうのがいい。であのちらっと見た映画の The Girl Can't Help It で使われてるところを見たら、の男の人の方がなんていうのかな、自分がひどいことした相手の女の子にそういう風に言われてる、僕って悪いことしちゃったって思うシーンがあるんやけど、そのバックグラウンドで書くのがこれやから、なるほど。もう彼女の方は完全に去っちゃったかもしれないんだけれども、うん、もうあのでもその元々はその彼女は彼大好きだったわけで、だから今そうやって僕がもうほんまにごめん悪かったって言って、でも散々泣いたらひょっとしたらこうまた許して始まってくれるかもしれない、うん、ってくれるかもしれないっていうニュアンスはいつもついて回る曲ではある。僕が一緒にやってる、まあ、アフリカ人のボーカリストのプリスカっていうのがいるんやけど、はいはい、うん、彼女はこれサンバで歌うの。はいはい、私もそういうことがあった。で、クライミアリバーオーバーユーユーユーって歌ってたおめえおめえおめえみたいな、そうそう、お前のせいでなみたいなもう超あのもうあの怒りに変わっているみたいな、そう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 、そうでもイメージ的にはジュリー・ロンドンの歌とか映画とか聞くと、まああの最後ちょっと泣いたら許してあげてもいいわよっていうような、戻ってきてもちょっといいけどねっていうニュアンスがあったらちょっと面白いねって感じ。まあちょっとね、ちょっと優しいよね、そうしたら、ね、うん、まあ、そういう解釈もあるけど別に、はい、うん、絶対ではないってことね、うん、そうだね。その当時のシンガー50年代ぐらいの人たちってやっぱりビッグバンドから来るシンガーが多いのね。うん、多かったので、だから今となってはマイクがあることは前提やけれどもさ、その当時のビッグバンドの人たちにで横のし歌ってたシンガーでもめっちゃこうあの大きい声で歌わないとやっていけないから、うん、すごい声量のシンガーがわーっといた中で、うん、ジュリー・ロンドンってもともとなんかエレベーターガールやったらしくて、うん、めっちゃ美人やったからそれでスカウトされて、でなんかハリウッドの世界に入ったらしいんやけど、で後々になんか実は歌もうまいらしいってなって、ほうほうほう、歌が後からついてきた。でこうあの晩年の方はもう歌を歌うのやめてはるらしいんやけどさ、うん、そんでしかもそんな美人は大体歌なんか下手だみたいなのがあって、でも実は歌わせたらうまかったみたいなのがあったからさ、ジュリーのことを推したいと思っていた後々に旦那さんになる人が、あの、まあ、2回目の結婚で旦那さんになる人が、うん、こうあのショーケースするためにジュリー・ロンドンをナイトクラブに上げて、でその時にギタリストとベーシストとつけてクライミア・リバーを歌わせて、でその時に会場にいたリバティレコードのオーナーの人がそれを聞いて、あこれってめっちゃ素晴らしいと思って レコーディングしたのがリバティレコードのクライミア・リバーでジュリー・ロンドンがヒットしたやつやねんけど、でもなんせその時にもうほとんどっていうかあの他のシンガーと全然違うそのマイクがあってこうささやくように歌ったり、ヘレン・メレルみたいなさ、そういうのの先駆け的な、あなるほど、ショーになったんだよね。でそのこのリバティレコードに打った旦那さんはこのオーサー・ハミルトンをボツにした旦那さんとは違う。違うよ。ボツになった時から翌年ぐらいにディボース、ああその時ぐらいから一緒に仕事をしてたんかな。でその数年後に結局は結婚するんだよ。ああ
まあ、弾く手あまたやからね、やっぱり。ね、ミュージシャンでね、そう、うん。ね、じゃあ、もう本当その加藤キーのところにちょうどあったわけですね、じゃあ。そうなんです、そうなんです。もうあの私がせっかく紹介した人使いもせんと何やかやそういうところもこじれの原因やったかもしれんね確かにそうやな高校の同級生やったのにそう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 私がせっかく頭下げてたのだろうになんでボツにするのみたいなのがあったかもしれんねいろいろまあねそうもうすでに関係はなんかいろいろあったのかもしれないねはいまあというわけで、クライミアリバーですねまあ僕らも演奏があるんでよければ最後に、歌詞付きで出すんで聞いてみてくださいじゃあ本日はありがとうございました福山太鼓さんでしたありがとうございました。 Now you say you're lonely、今さら寂しいって言われてもさ You cry the whole night through 一晩中泣いてるって今さら言われてもさ WellYou can cry me a river、まあ、川ができるぐらい泣いたらいいんじゃないの Cry me a river だってね、私はあなたに来られた時にね川ができるぐらい泣いたの I cried a river over you Now Sorry. ごめんねって今さら言う For being so untrue 浮気とかしてさごめんごめん Well you can cry me a river Cry me a river I cried a river overDrove me, nearly drove me out of my head. こっちはね、気が狂いそうだったね。Now you'll never shed a tear. その時あなたは涙一つ流さなかった。Remember, I remember all that you said. あなた言ったこと全部覚えてる。ね、愛なんてつまらないわ。つまらないよ。Told me lovers to play BN もう僕たちの関係は終わったね Told me you were through with me And now you say you love me 今さら愛してるって言われてもさ So just to proveYou do じゃあね、証明したらいいんじゃないの川ができるぐらい泣いたらいいんじゃないの Well, you can cry me